冬の図案、クリスマスっぽい図案を考えました。これはヨーロッパコマドリっていう鳥です。かわいい。ちょっと冬になると毛がね、羽か羽がムクムクっと増えるんですね。かわいいですね。なのでちょっとマリのようなまん丸になりました。でできた図案がこのような図案が描けました。クリスマスホーリーとヨーロッパコマドリ、あと私の好きな松ぼっくり入れてみました。これからさらしにこれをね写していきたいと思います。だいたい中心に合わせて下に置いてみました。ゆっくり丁寧に図案を写し取っていきます。図案が完成しました。描けました。今写し取ったところですね。アップにしてみます。ちょっとアップにすると目がチカチカしますね。このコマドリはヨーロッパコマドリです。ヨーロッパではですね、ロビンっていう愛称でね、親しまれてるそうです。かわいい名前ですね。コマドリといえば、私は日本のコマドリを一回刺してるんですけど、これです。これは日本にいるコマドリさんですね。ちょっと違うかな。ちょっとね、ふっくらさせたので、こっちはやっぱり冬っぽい感じがしますね。そしてヒイラギ、これは西洋ヒイラギです。クリスマスホーリーと呼ばれますね。この西洋ヒイラギはもちのきか、もちのき族って言うんですって。日本のね、ヒイラギとは似ているんですけれども、日本のヒイラギの方がね、もっとトゲトゲした、そんな形をしています。日本のヒイラギは木星か、木星族という種類に分別されてます。全く別の植物なんだそうです。そして使った図案は最初に描いたこの西洋ヒイラギ、あとこっち、ちょっとね大きさを、これで見るとよくわかんないかな、こっちの方が大きい感じです、幅がね。でちょっと小ぶりなの、この2種類を組み合わせて円の中に描いていきました。それと松ぼっくり、あと鳥ですね。このコマドリ、それとね、下書きしなかったんだけど、これですね、この松の葉、ちょっとね葉っぱがないと物寂しい感じがしたので、葉っぱを手書きでもう入れてしまいました。これに関してはスケールは全く使ってないです。使ったのはこの円、最初に下書きの最初の時にお皿を当てて、大きいお皿とちっちゃいお皿を持ってきて円を二重に引いてあります。その上に
図案を置いていきました。いつもだいたいこういった丸いものを作るときは、家にあるお皿の中からちょうどいいのを探してきて、それで線を引いてます。YouTube のね、動画を撮ろうと思うとかなり緊張してしまうんですけれども、もうちょっとね、上手に喋れるといいんですけれどもね。今は刺し子の投稿が多いんですけれども、私は趣味としては絵本が好き、あと古いアンティークのものが好き、まあね、みんなが見向きもしないようなそんな古いものが好きだったりもするんですけれども、あとはこういったね、リースとかこういうの作るのが好きです。今度ね、こういうリース作りとかを投稿してみたいなと思ってます。いつもね、投稿するまでもなく夢中になって作っちゃって、ああなんか写真とか動画とか撮っとけばよかったなって思うんですけれども、こういうの作るときにちょっと紹介させてもらえたらなって思います。それではもう一回ぐるっと見てもらってお別れしたいと思います。次はもうちょっと固くならずにおしゃべりできたらって思います。ありがとうございます。それではまた次の機会にお会いしましょう。ありがとうございました。またねー。